見て、マホーの粉見つけた。これ280円ぐらいで売っててんけど、280円で魔法使いになれるなんてコスパ良くない？というわけで今日はコスアに魔法をかけてあげたいと思います。レッツゴー！ほな、やっていくわよ。魔法かかってた。これだけさ、あってもしゃあなくない？カップ麺とか買ってきてる。麺作り大好き。まずは普通にいただきます。うまい。こっちもいただきます。麺作り自体がうまいよね、そもそもね。うんうん、それでは私が魔法をかけていきたいと思います。はい。はい、ということで、魔法がかかったので食べてみてください。さっき普通に寝てたけどな。ほな、醤油からいただきます。うまなってる、私は。ほな、豚骨もいただきます。まあ、じゃあ。